めちゃくちゃうまい揚げになってますこれ。2枚あるとね、食べ応えすごいんすよ。どうも、ヨーヨーさん、リュウジです。私、まだ一滴も飲んでないんですけども、私が一滴も飲んでないということは、至高シリーズですね。最近はその限りでもありませんけど、ということで、今回はですね、至高のきつねうどんをやりたいと思います。まあまあ、まだね、寒いじゃないですか。というか、一段と寒くなってるんじゃないですかね。やっぱりね、寒い時期にこういう汁物のうどんは食べたくなりますよね。最近思ってるんですけどね、関東だとお蕎麦屋さんが多いじゃないですか。で、関西だとうどん屋さんが多いんですよね。これはね、本当にうどん屋さんで食べるような、だしの感じにこだわった、でもスーパーの食材だけでいっちゃう。で、今回はですね、お揚げもちょっと手間なんですけども、別で少し煮出します。甘いこう、だしを吸ったジュワッとしたきつねと、このうどんをすする。これがね、最高なんです。本当にうどん屋さんで食べるように美味しい、きつねでやっていきたいと思います。リュウジのバズレシピ。はい、じゃあ、材料紹介。まずね、きつねうどんなんで、きつね、油揚げですね。普通に、一番安い油揚げ使っちゃってます。厚いお揚げが好きな方は、厚いお揚げでも全然いいと思うんですけど、まあ僕は薄いお揚げ、1袋100円するかしないかぐらいな、やつを使ってます。はい、そして長ネギが4分の1本。まあちょっとね、青いとこの方を使ってますけども、白いとこでは全然問題ありません。具材はね、この2つだけなんですよ。きつねうどんです。で、冷凍のうどん。まあこれ、茹でうどんとかでもいいんですけども、僕は冷凍のもちもち感がね、好きなんで、冷凍。あと、鰹節がね、4g。 はい、今回はお出汁効かせたいんで鰹節多めです。以上の食材で至高のきつねやっていきたいと思います。至高のきつねうどんを作る上で何が必要か、やっぱりですね、自らを至高にしていくこと、これが至高シリーズのやり方。まずは至高のきつねうどんに負けないように自らを至高にしていきます。今日のこれぐらい、これが全て入ったら今日のきつねうどん最高に美味しくできます。入らなかったら飲みます。おいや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 、もう一個入ってれば大吉だったんで、吉ですね。ということで、今日はかなりうまいおうどんが作れます。そして飲みます。あー、宇宙マシーン。ではですね、この茶番に付き合っていただいて、皆さんは、私は吉ですけども、皆さん大吉でございます。はい、今日も美味しいものと美味しいお酒食べれる、飲めるでしょう。お酒飲まない方は美味しく麦茶飲めるでしょう。ということで、ここに炭酸を注いでハイボール、このハイボールを飲むと私は至高の領域に達するんです。乾杯。あー、みんなで酒くすになっていきましょう。じゃあやっていきます。はい、それではやっていきたいと思います。お揚げを切るんですけども、お揚げはね、だいたい長方形になってると思います。これでこうやって切、ね、真ん中で切るだけ、それで正方形になります。これだけですね、簡単でしょ。で、長ネギ、長ネギはね、こういうところにね、土噛んだりするんでね、こういうとこはね、よく洗ってくださいね。これ一回半分に切って、あとはもう斜めに切る感じですかね。まあ、薬味的な感じですね。ネギが入ると入んないとだと、おネギの香りが、このつゆに入りますんで、僕はね、長ネギ入ってた方が好きですね。淡い出汁のうどんに対しては。こんな感じで、おネギさんも切れました。したら、今度、鰹節さん。これね、まあなんか、うどんスープとかでもやっていただいてもいいですけど、やっぱりね、鰹節ね、必ず。そしてこの鰹節、40秒チンします。そして粉にしていくんですね。これはね、ディーンの池原さんに教わった、池盛りシステムっていうやり方です。これでお出汁を取ると、もう本当に、だから、大体の和食の料理に、出汁汁って書いてあるじゃないですか。出汁汁っていうのは、この池盛りシステムと、これが登場します、味の素で作ると、本当に短時間でめちゃくちゃいいスープが取れます。これね、本当に覚えた方がいいですよ。出汁汁って書いてあるものは全部これで置き換えられます。これね、これ、鰹節乾燥しますんで、揉んで粉にする。もんで粉にすると、まあ、非常にね、この鰹節がいい香りがしてきますんで、熱されることによって水分が飛んで粉にしやすくなるんですよね。そうすると鰹節って一回こさなきゃいけないのが面倒いんですけども、鰹節こうやって揉みますとですね、口当たりがね、細かくなって、鰹節が入っても全然美味しくいただけますね。節の香りが香って非常に美味しいです。これにするとこす必要がないっていう。むしろね、うどんにね、鰹節のね、鰹節が絡んで美味しくなったりもする。これね、一回試していただきたい。材料は切り終わりましたんで、もう、お揚げの方をね、まず作っていきたいと思います。きつねうどんで一番大事なのが、このお揚げでございます。ただただ、このお揚げをね、一緒に出汁で煮てしまうと、きつねうどんならないんですよ、美味しい。なんでかっていうと、きつねうどんって食べたら、お揚げが噛んだ時に甘い汁がシャッと出るでしょ。あれが澄んだお出汁とすごく相性がいいんですよ。これをやっていくために、まずですね、お水、ちっちゃいフライパンでいいです。
100cc。 これ2人前作る時とかはお揚げ倍にして、この煮汁も倍にして、フライパン少し大きいの使ってくださいね。そしてここに、調味料入れていきます。醤油が大さじ1、味付けでございます。そしてみりんが大さじ3、大さじ3のちょっと多めのみりんでですね、甘みをつけていくんですね。粉甘みが非常に大事なんですね。そしてここにこれ 5g のカツオの粉なんで、ここに 1g だから5分の1ですねのカツオの粉を入れます。そうするとカツオ節と味の素の効果で合わせ出しが少し入ったような状態を作り出します。でここにこのねお揚げを入れるんですよ。で出汁を吸わせていく。これがちょっとひと手間なんですけども、これがあるとないと全然違います。はい、いなり寿司を作る時とかでもこのタレ使えるんで、これ覚えておいてください。もし面倒な方、うどんで食べない方はね、これ自体をご飯に乗っけて食うのめちゃくちゃうまい。それぐらいね美味しいお揚げになります。でこれも今ひたひたなんですけども、お揚げがねびっくりするぐらいねこのつゆ吸ってくれるんですよ。で少しつゆが温まってきたら蓋をして、これ5分煮ます。5分煮てるうちにつゆを作っていきます。はい、じゃあ次ですね、おつゆ作っておきます。これね、まあ、キツネが作るの面倒だなっていう方もこれで作るうどんめちゃくちゃ美味しくなるんで、この作り方覚えておいてください。鍋に水 350cc、 塩が小さじ半分、まあ、結構ね塩味、お醤油は色付けと風味付けで小さじ1杯だけです。はい、でお酒が大さじ1杯で、みりんが大さじ1杯、まあ風味付けでお酒は入ってます。あとコク漬けですね。みりんは甘み漬けです。カツオの粉残りの 4g ですね。カツオ節結構効かせます。で味の素5振り、1、2、3、4、5、これでですね味の素のグルタミン酸とカツオ節のイノシン酸が合わさって、まるで昆布とカツオの合わせ出汁のような出汁を作り上げます。これね一回飲んでみてほしいんだけど、本当にちゃんとした出汁になるんですよ。で沸かします。沸かすだけでこれめっちゃうまいうどん出汁になりますからね。気になる方はこのカツオの粉こしてもいいけど、全然こさなくていい。むしろ節の香りが際立った味付けになりますんで、このねうどん出汁めちゃくちゃうまいですよ。そしたら出汁は沸かして少しクツッとなれば味が出ますんで、冷凍うどんです。これはもう僕の場合ね、もうね電子レンジで解凍しちゃう。3分30秒ぐらいで、これ沸いたら味見てください。これ最高ですね。はい、じゃあ沸いて酒とみりんのアルコールが飛んだら、もうこれは最高のうどんスープになってますんで、次お揚げが今5分経ちましたので、お揚げの状態見ていきましょう。はい、で弱中火でね、煮ていくとねこんな感じになっています。はい、美味しそうでしょ。煮るときはね弱火で結構なんでね、これねめちゃくちゃうまい揚げになってます。これで水分がね全部ね5分弱火で煮ると吸われますんで、こうしたら OK。 これご飯に乗っけて食っても超うまい最高のお揚げになってますね。さっきのうどんだしね。これでうどんとおネギをね少しだけ煮ていきます。はい、ということでうどんがしんでいきました。これゆでうどんとかの場合はねこのまま入れちゃっていいですからね。じゃあうどんをおだしに入れていきます。でおネギも入れちゃいます。おネギをね少しね煮た方が美味しいので、きつねうどんって家で作んないよねまあ今味付けのきつねとか売ってますから、それでも全然平気なんですけども、自分でやったねきつねはうまいっすよ本当に。はい、少し煮たらもう完成でございます。まあ、1分煮るか煮ないかぐらいかな。おネギに少し火を入れたら、今度は、麺の方から。あーうまそうだ。おネギはね見栄え的に青いところを使った方がいいんですけども、白いところでも全然大丈夫です。はい、味的にはねそこまでって感じなので、最後にこのお揚げ、うわうまそうだなこのお揚げ、めちゃくちゃ味が染みてるんですごいですね。僕の場合はねちょっとこうやって重ねて、お揚げたっぷりね、これ2枚あるとね食べ応えすごいんですよ。これはお好みなんですけども、で最後に七味の香りがね少しあると美味しいので、盛り付けるとどうでしょうか。はい、こちらね非常にあったまるですね。最高に美味しい、うどん屋さんで食べるような最後のキスです。いただきます。ちょっと浸した方がいいんだよね。お揚げって麺ですね、うどん。じゃあこのスープを取りつついただきます。まずはちょっと苦労して作ったお揚げから、じゃあちょっといただきたいと思います。うまっ、揚げやばいよこれ、うまっ。待って、
ちょっと待って、日本酒や。セガの大吟醸、これ前にセガさんからもらったやつね。たまんね。揚げの味最高っすね。甘みがちょうどよくて、甘すぎもしないんですよね。うどんの味を邪魔しない。そしてこの甘みとうどんのスープが重なった時に爆発的な旨味が生まれます。うん、これはうどん屋さん開けって感じですもんね。うわ、たまんねえな。淡麗な出汁と融合した時のお揚げの威力がたまんないですね。シミもいいアクセントになってます。めちゃくちゃうまい。こんなにうまいうどんが家で食えるんだっていうような感じになりますね。もしもっとこだわる方はね、おうどんとかね、いいやつにしていただいてもいいと思うんですけど、じゃあこれはスタッフにも食べていきましょう。そうします。日本酒大丈夫ですか今日今日大丈夫ですか今日長丁場ですけど軽めに。はい、軽めにね。はいはいはい、カルメと、きつねうどんって言ったらね、カップラーメンくらいしか食うとこない。丸亀だと何食う？だってかき揚げ。普通のかき揚げか、あったかいのに、うん、かき揚げ食べて。あ、そうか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 。みたいな感じだよね。きつね食わないよね。きつねの選択肢は確かにないよ。七味いきますか。いただきます。うまっ。だしでしょ。だしもハマってるね、これ。だし関西風的な。完全にこの間道頓堀で食っただしを再現しますこれ。おー、揚げいいしょ。うん、みりんだけで作ってるからもっとしょっぱいと思ったら、うん、しっかり甘みあるね。上品な甘さにしながら、砂糖入れてもいいんだけど、砂糖だと結構甘さがきちゃうから、みりんだけでやるとちょうどこうお上品な。なるでしょ。日本でよかった。あー、日本人でよかった。ほんまにスープが関東風だと合わないのこれ。関東のってそばつゆでやるうどん結構多いから甘いんだよね。関東のうどんって関西のうどんはかなりだしと塩の味でやってるから、甘めの油揚げと合うんですよ。甘さとこのしょっぱさのこのコントラストが良いんですよね。なんかもう肉いらねえってなる。テさんが言ったように、あの赤いキツネしか食わない食わない自分で丁寧に作ると、あ、こんだけポテンシャルがある料理だから現代まで生き残ってきたんだな。ちゃんとしたキツネ食べたの初めてだね。わざわざキツネうどんにしないのかね。まあまあまあしない。いやでもこれね、一回やってほしいわ。こんだけあのキツネうどんのポテンシャルって多分みんな知らないんだなっていう風に思った。俺も知らなかったし、油揚げだけ大量に作っといて、甘めで塩分も強めだから、そう保存できるから、いつ乗せてもキツネを食えると。至高なんだけど庶民派レシピでやりましたけども、最高に美味しい。皆さんぜひやってみてください。言うたら僕は東丸にも全然勝てると思ってます。はい、そうやって言うとやっぱり匹敵するぐらいの人ですね。僕はちょっとうまいと思うんです。はい。